2025年6月22日日曜日です。時刻は6時です。朝6時です。昨日ちょっと暑かったんで、ちょっと早めに来ました。まだ、6時ですけど、また風は気持ちいいですね。波がちょっと高いですかね。あとなんかサーフィンしとる人と、今日は海沿いの日曜日、海沿い海岸清掃の人が、いっぱい来てます。釣り人はまだちょこちょこな。でも昨日のいつものポイントが空いてました。ちょっと右側になんか昨日根がかりしたんで、ちょっとそれ気をつけたいなと思ってますね。ここでしばらくちょっと釣っていきたいと思います。準備します。じゃあ準備できました。1投目行ってみたいと思います。話すのと同じ、森が7号で、森8号です。東成じゃあ、今日は1投目うまくいきましょう。
円でってことはこのカレーは売るんか。時刻は8時回ったところですね。まだちょっとだけ下に、来ました。今日はせっかくね、人いないんでね、足で釣ろうかと思ってます。足で釣ってね、近くに帰ってもいっぱいいるかな。なんか長い旅も強いからさ、長い
は午前中ちょっと取れたんで、今日もよしとしましょう。はい、今日の超過です。はい、1、2、3、4、5匹ですね。はい、18センチぐらいの10センチぐらいの